かつて金沢市東山で多くの観光客を魅了したパンケーキ、本場アメリカのパンケーキに感激したオーナーが作り出す人気の味です。その時は行けなかったんですけど、初めてなんですけど美味しかったです。私は金沢の時は知ってて、でここに来たよって教えてもらいました。金沢の時も行かれた、はい、そうなんですね。白山市鶴木地区にある月橋町、集落の中を進むと見えてくる立派な佇まいの民家が今年3月にオープンしたパンケーキ店フラッフィーです。オーナーの柿の木さんの名前から柿色をしたのれんが目印です。外観は普通の、まあ、立派な民家のように見えますが、ちょっとパンケーキ店には見えないですよね。でももしかしたら中に入るとガラッと雰囲気が変わるのかもしれませんね。では中お邪魔してみましょう。失礼します。わあ、え、これは普通のお宅の玄関ですよね。あ、でも結構天井が高くて広い玄関なんですね。え、中は大きな下駄箱はありますが、これまた普通の玄関の佇まい、ま、普通のお宅ですよね。そうですね、すごく立派なお家で、田舎のおばあちゃんのお家っていう感じのそのままの雰囲気を残したくて、そのまま使っています。この広い玄関に、でまた存在感のある下駄箱ですね。はい、そうですね、これは東山のお店の時から使ってる下駄箱で、まあ、お客様が入られて最初に見るものっていうかシンボル的な存在で、そのまま持ってきて使ってます。玄関を上がり奥に進むと客室です。わあ、すごい、とっても広いですね。はい、24畳。24畳、はい、しかも全部畳敷きなんですね。そうなんです。柿の木さんもこの環境を気に入られたんですか。そうですね、最初に見た時にやっぱりこの広い大広間と、あとお庭の景色がすごい素敵で、まあ、一目惚れしました。はい、でお庭も本当に、すごく四季折々にいろんな顔が見れていいのかなって思ってます。客室の中でも柿の木さんのこだわりがこの丸いテーブル。柿の木さん、この丸いテーブルもお部屋にマッチしていて素敵ですね。はい、最初にこの大広間見た時にこう丸い水玉みたいな感じでいろんな丸いテーブルがあったらちょっと面白いかなっていうイメージがあって作っていただいたものなんですけど、柿の木さんは2013年に金沢市の東山でパンケーキ店フラッフィーをオープン。北陸新幹線の開業後、店は国内外の観光客でにぎわう人気店となりました。人気だったお店をなぜ辞められたんですか。そうですね、まあ、コロナっていうのが一番大きいんですけど、すごいその影響をもろに受けてしまって、観光客の方がほとんどっていうか、まあ多かったので浮き沈みが激しいというかっていうことがあって、ちょっと一旦閉めようっていうことになったんですけど、7年半続けた店を閉じることにした柿の木さん。そんな中、イベントでパンケーキを販売したことがきっかけで郊外での出店を考えるようになります。すごく好評をいただいて、待ち望む声っていうのを生で聞くことができたのですごく励みになりました。はい、まあ、地元のお客様がやっぱり車で行きやすいところに今度は出してほしいっていう声が結構多かったので、じゃあちょっと次は郊外でやってみようかなっていう感じですね。鶴見商工会では開業に独自の補助制度を導入しています。柿の木さんはこの制度を利用し今回空き家を紹介してもらいました。
剣商工会では独自の制度があると聞いたんですが、どんな制度なんでしょうか。はい、剣商工会では、剣で新しく事業をされる方に、保証金で5万円で、それだけではなくて、その空き家を、提供してくれてる、方にも5万円の保証金を、申請させてもらってます。その効果はてきめん。ここ4年間でなんと50件もの新規開業があったそうです。柿の木さんにご紹介した時はどんな反応でしたか。はい、初めて、見られた時に大変気に入られて、すぐ契約という形になりました。そうなんですね。これからもまだまだまだお店がオープンしてくるんですか。はい、そうですね。今パン屋さんであったりとか、和食店屋さんであったりとか、出店の準備をされている方もたくさんいらっしゃいます。学生時代の留学先アメリカで食べたパンケーキの味を再現したいと、柿の木さんが使うのがこのバターミルク。生地にバターミルクを練り込み、熱伝導がよく均一に火が入る銅板で焼くのが柿の木さんのこだわりです。注文をいただいてから作り始めるので、焼きたてを食べていただきたいと思って作ってます。銅板のグリドルっていうのを使ってて、均一に熱が伝わるので焼き目が綺麗なのと、すごくふっくら焼き上がります。店名のフラッフィーは英語でふわふわという意味。お店の看板商品、ふわふわ食感のオリジナルバタークリームパンケーキです。しっとりふわふわで、この優しい甘さがふわっと、これバターミルクですよね。バターのこの優しい香りがふわっと香ってきます。いや、これは美味しいですね。パンケーキを盛り付けるのは、柿の木さんが趣味で焼き上げたお皿です。そしてこのパンケーキと相性抜群なのが自家製ソーダ。爽やかでいいですね。ピンクグレープフルーツの優しい甘みと酸味がもういいバランスで、果肉もゴロゴロ今口の中にも入ってきたんですけれども、夏にぴったりなソーダですね。美味しい。剣に移転オープンして3ヶ月。剣に来て良かったですか。あ、すごく良かったです、はい、環境、お人が。そうですね、もともとそんなに剣に縁がなかったんですけど、実際来てみてすごく人が温かいというか、みんな、なんていうんですか、可愛がってくれるというか、はい、すごくいい場所ですね。柿の木さんのパンケーキ店が剣地区に新たなにぎわいを生んでいます。